見てください。このマヨネーズの量すっごいですよね。はい。いらっしゃいませ。サンロードの花園です。いつもご視聴いただきまして誠にありがとうございます。先日ですね、エースコックさんから面白いカップ麺、焼きそばかな、が発売されたんですよね。私ね、この新商品案内見てて、面白いのが発売されるってことで、ね、ちょっと食品担当者に相談いたしまして、ね、仕入れてもらったんですけども、これね、ほんとちょっと面白いんですよね。まあ、商品面から面白いんですよね。ということで、今回ご紹介する商品は、エースコックの鬼マヨペッパー混ぜそばです。ね、こちら見てください。パッケージ。マヨマヨマヨネーズペッパーペッパーペッパーって感じでね、マヨネーズとペッパーがたっぷり入ってるみたいなんですよね。ね、これ見たとき、これ面白そうだなと思いましてね。ね、早速買ってまいりました。ってことで、ね、早速開けていこうと思います。中にはですね、ふりかけとマヨネーズが入っております。このふりかけの中にですね、ペッパーもいっぱい入ってるんでしょうね。またこのマヨネーズ、このマヨネーズの袋もちょっとでっかいんですよね。これどのくらい入ってんだろう。ね、ものすごく大きいんですよね。ちょっと楽しみですね。それではですね、お湯を入れまして5分待ちたいと思います。チャンネル登録してね。はい、それでは5分経ちましたので、お湯をですね、捨てます。それでは早速ですね、ふりかけ入れたいと思います。よいしょ、マスクはペパペパピッパーっていうだけのことございません。胡椒の香りすごいですね。ご覧のようにですね、スープ以外にもね、この胡椒がたっぷり入っておりますね。ちょっと胡椒の香りすごすぎですね。それでは次にマヨネーズですね。よいしょ。いや、マヨネーズ入れていきまーす。と、って感じでね。よいしょ。見てください。このマヨネーズの量すっごいですよね。これ混ぜたらちょっと絵面的にね、なんかあれなんですけども、混ぜていきます。うわ、これマヨネーズあえじゃねえってくらいね、麺がもう黄色い麺がね、白くなっていってますね。なんだろう、色的にはね、もうほんとカルボナーラみたいな感じですね。ちょっと胡椒が多めのカルボナーラみたいな感じでね。もうね、ご覧のように麺の周りにね、マヨネーズとペッパーが絡みついてるんですよね。それではいただきます。うわ、なんか面白いですねこれ。胡椒効きすぎやね。これね、胡椒やっぱりたっぷり入っておりますね。この胡椒のピリッとくる辛さが来るんですけども、マヨネーズがね、その辛さを抑えてくれてるんですよね。なんでちょっと面白い味わいですね。でもね、胡椒の辛さ、結構中がかなりきますね。もうペパペパペッパーというだけのことございまして、胡椒たっぷり入ってるんでね、もう口の中がね、胡椒のね、食感だらけなんですよね、今。この胡椒の量のおかげでね、マヨネーズのくださはもう全然感じないですね。逆に、マヨネーズがたっぷり入ってるんで、まあ、調和が取れてるかなって感じなんですよね。これね、ちょっと面白いなって感じでね、仕入れてもらったんですけども、ね、面白いだけじゃなくて、この味わいいけますね。なんだろう、胡椒好きの方には、ほんと、おすすめですよ。はい、完食いたしました。チャンネル登録してね。ということで、エースコックの鬼マヨペッパー混ぜそば。
ペッパーがお好きな方はですね、ぜひお試しいただければと思います。胡椒ものすごくたっぷりなんでね、このペッパーの香りものすごいですし、またね、このペッパーのピリッとくる辛さもね、ものすごいですよ。ね、今もね、ちょっと口の中ピリピリしてるんですけどもね、唐辛子の辛さとはまた違ったこのペッパーの辛さ。ね、そこにこのマヨネーズたっぷりのね、このまぜそば、ぜひですね、お試しいただければと思います。ご視聴いただきましてありがとうございました。はい、本日はご視聴いただきましてありがとうございました。これね、ほんとペッパー多すぎやろって感じでね、もうめちゃくちゃ多いんですよね。で、食べてる時、あのね、黒ペッパーのあの粒々、それがね、口の中にいっぱい入ってね、もうちょっと辛いし、なんかガリガリって感じでね、食感も面白いですし、ね、この辛みもいいですよね。またマヨネーズたっぷり入ってるんですけども、ね、たっぷり入ったらくどいって感じじゃないですか。そのくどさがね、このペッパーのおかげで全然感じないんですよね。逆にこのくらいマヨネーズの量があった方がいいんじゃないかっていうくらいでね、でもほんとこのペッパー好きの方はですね、ぜひお試しいただければと思います。この黒胡椒の旨味と辛味すごいですよ。ということで、本日もご視聴いただきましてありがとうございました。よろしければ高評価にチャンネル登録お願いいたします。それでは、だんだんなー。まだチャンネル登録しとらんと、そらいかんばい。チャンネル登録せんといかんばい。はよしなっせ。ほら、チャンネル登録しなっせ。